一応流行りもしてるんですね。日向だよ。日向だよ。ね、自分がね流行ってるから面白いってわけでもないしね。レイスミーキャン。一応英語も知ってるぞと。あのちょっと。さあ皆さんね、それではですね。はい、さっきの打ち合わせ通り行きましょう。はい。第2回のあれだね、はい、テーマはスピーディーですから。そうですね、はい、お決めました。またやりますか。やりますか。じゃあじゃあですね、どんな質問でも結構です。ね、びっくりしてスピーディーに行きますから、パパッと先生が答えます。何でもいいです。はい、はい、じゃあ質問のある方お願いします。はい、じゃあね、ファンを着ている女性お願いします。大きい声出ますか。マスコットキャラクターの中で、はい、球団の苦手なキャラはいますか。苦手なキャラ、他球団のマスコットキャラクターで苦手なキャラはいますか。あ、まあ、いろんな意味での球団によっていろいろ問題があるかもしれません、ね、僕もビビるかもしれません。はいはい、ね、あのライバル、ね、この人は負けるかも、はい、でも頑張るし、でもあの嫌なっていうのはまず聞いてみたい。僕もちょっと聞いてみたい。絵描いてよ、絵描いてよ、絵描いてよ。さあ、はい、どう、他球団ね。ああ、それね。どうも、うん、でもね、今お客さん、他球団ってね、他球団って。でもそうなんだ、結構やばいですね、うちうまくいってないですね。どうしますか、ねえ、あ、うちって言っちゃった。うち結構仲良くやってると思ってたんですけどね。あ、今でも雰囲気乱してますもん ね、 ね。はい、今のが答えで分かった、分かったね。はい、すいません、一応あの他球団先生、はい、他球団でね、まああのね、先生テーマはスピーディー。はい、そう、あ、5秒以内にね。はい、5、4、3、いない、いない、いないパターン、はい、いないパターンだそうです。はい、いないパターンね。はい、次質問ある方。はい、じゃあ大きなノアラのぬいぐるみ持っている女性お願いします。あれ、そんなのあるんですね。すごいですね、あれ、あの、ね、バージョンが。それもなんかあの、はい、はい、どうぞ。今までされた質問の中で一番嬉しかった質問なんですか。嬉しかった質問、今までされた質問の中で一番嬉しかった質問なんてありましたか。はい、じゃあ嬉しかった質問お願いします。頑張ってくださいね、風強いですね。あなたの質問が一番嬉しかった。最近ね、上手くなったんですよ、本当に、本当に、すいません、もう、はい、やっぱりね、数こなすと違うっていうの、ね、はい、すごいですね。はい、スピーディー、スピーディー、次行きましょう、次質問ある方。はい、どんどん、どんな質問でもいいですよ。はい、じゃあ、ドアラのパペット振っている男の子、大きな声で教えてください。石黒さんに言いたいことはありますか。あ、いいですね、それ。ドアラ、石黒さんに言いたいことをズバッと書いてください。そう、さあ、ね、何書くんですかね。開けましたね。開けましたね。続きは、うん、はい、開けましたね。どうしましょう。あ、まあでもこんな感じでしょ。まあそんな感じ。いつもしてるから特に話したいことも。いつもね、こんな感じだな。あ、なるほど。じゃあ次の質問ある方お願いします。はい、女性お願いします。今日のスーツはどこのスーツ着てるんですか。今日のスーツ。どこのスーツですか。でも石黒さんの方がおかしい。どうやって書くんだろう。マルヒ教えましょうか。これね、あの、僕がインターネットで買ってみたらね、太ったためにお腹が出て、サイズが出てて着れなかったので先生にあげたんです。個人的な。すいません。実は僕あのインターネットで買ったんですよ。だからあの先生の方がお腹が細いんです。なるほど。そして新品です。一回起きられませんでした。履いたら履けないんですよ。なるほど。はい、でも僕の今年のテーマはダイエット。でも、はい、そこを返品せずに、はい、ドアラにあげるところがまた優しい愛情がね、伝わるじゃないですか。そうだと思う。ねえ、声破れちゃった。はい、なるちゃん、今年、もう今年から。そうですね。あの前回のやつは、あのマリーンズの、クールと一緒に、はい、あの行ってもらってきた人なんで、今度は僕が開けた、はい、なるほど。じゃあこれを着て1年間頑張ってもらおうと。そうですね、ね、はい、だから
はい、商品は今度紺色のスーツでお願いします。黒、黒、はい、で何色かしらね、お願いいたします。あ、そういえば先ほどフォアと、ね、お話ししてて、なんか欲しいものがあるなんて言ってましたよね、はい、あ、先生ね、なんか絵で描いてみてね、欲しいものが、欲しいものが